オーメンズイレブンゲームチャンネル。はーい、こんばんは。こんにちは。お、今日は誰の番ですか？はい、はい、私です。はい、嫌われ者の狩り師、はいはい、そうですね。今日はね、私、はい、前回の武器ガチャをやって、はい、ハーベモチーフが出ました、ね、そうですね。その前はあのキャラガチャで、シオン と、リナが出ましたね、うん、レナね、リナ、うん、どっちも変わんねえじゃねえかよ。リナって誰ですか？あ、お前リナということでね、はい、ハーベ持ってないんで、ハーベモチーフが出てすごい欲しくなっちゃったんですよ。あとね、評価が上がってますからね。そうですね、ハーベの、はい、でドラゴンライダー今度塔があって、それでドラゴンライダーだけでとかいうのが出そうなんで、うん、ちょっとね欲しくて、でこの間の武器ガチャの後に、はい、シオンモチーフは交換してしまったんで、はい、武器ガチャを今やって、もしねシオンモチーフ出てちょっとがっかりするのも嫌なんで、はい、今回は武器ガチャじゃねえや、キャラガチャをハーベ狙いやっていきたいと思う。よく思います、うん、よくやるなと思って。え、偉い、いやそこは偉いなと思って。そう、なんかね最近ね、こうジュエル温存しててもしょうがないなと思って、うん、次のガチャのライブやってもさ、またどうせ配られてるからね。でどうせインフレ起きるから。そうそうそう、なんでね、運試ししたいんですよ。あ、自分がどこまで。で前回の武器ガチャ正直そこまで良くないからね。そう、40何年してハーベの持ち1個だけだもんね、はい、そう、それの武器ガチャも本当はやりたいんで、その後に出そうだから。ああ、うん、で、ね、キャラガチャは前回、44年やって、はい、22年で、結構出たからね。その後出てないんだよ俺、その後22年で確かに。ああ、だから出ても別におかしくないけど、まあ、その前の出が良かったね。フォースターは出てるけどね、結構そうだね。入れ替えのキャラが出てないっつっても、だってハーベイが出るわけないじゃん、そんな感じ。いやいやいや、フォースターはすごい出てたよね。運試し、運試し。なんでね、今日はね、ハーベイ狙いということで、過去にね、一度クロさんがやったことある。はい、泥酔状態でやったことある。はいはい、YouTube でドラゴンの紋章って検索するとやめてください。クロさんの動画が出てくる。5番目ぐらいのドラゴンの紋章、ドラゴンの紋章で出てきますんで、それと同じような感じで、ドラゴンライダーということで、ドラゴンの紋章を力を頼ってガチャを引いてみたいと思います。そうですね、再現シリーズということで、はい、前にやった、はい、ハンターハンターのカイトの、そうですね、やった感じですか、ね、アニメと私がリンクしますんで、はい、それでガチャを引いてみたいと思います。はい、それではゴー。ベギラマってしょぼいな。しょぼい。お、読み込んだ。読み込んだ。何を読み込んだの？だベギラマ使ってたのはそのシーンで。読み込むってすごくない？こんだけ出てて。結構ね。お出ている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 。羨ましい。いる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 っていう声がギターに反響して。7ぐらい来た。ハーベイこれ来るでしょうね。読み込むってすごいんだけど。まあでも虹星がありますからね。おい、だけどあれか、最近空振り読み込みがあるね、最近ね。最近のありますね。え、結構やばいなこれ、もう出ない。うわ、お、やばい。あー、虹スタだ。虹スタ込みだね。
いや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 、読み込み裏切りは辛いじゃん。中途半端で一回いける。嬉しい結果はね。そう、読み込まない裏切りは嬉しいけど、しっかりドラゴンの紋章を持って。あ、でもやべえ、韓流の子が来たんだ今。韓流の4スターの子が来た。ドラゴンの紋章でドラゴンの声が。あ、はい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 、4スターの今来た子が。確かに確かに、やべえ、ドラゴン違いじゃん。ドラゴン違いが起きたね。そうだね。マジか。ドラゴン、あー、ね、こうなっちゃうと思うんですね。お、あ、金になった。あ、ドラゴンじゃない。ドラゴンの紋章っぽい帽子か。あ、そうだね、ドラゴンのメガネっぽいメガネしてるしね。あ、けどやっぱドラゴンは引き寄せてるんだね。そうですね。課金してみたら。いやいや、しないですよ今。だってこの今日車検出したばっかだ。今日10万取られたんで。ダメです。あー、出なかったですね。いやー、ちょっと3人でハーベイを手にしてないっていうのも納得できない。そうだね、そうだね。3人だよ僕ら。そうだね。2人持ってるでしょ。0-0。あー、欲しいね。そうだ、俺だけでコンプしたいかったな、この際。いや、それも大批判だよ。あはははまた書かれるぞ、うん、そうだよ、いろいろ書かれるぞ。そうだね、しょうがない、性格悪いから。次から変わるぞ。そうだね、そうだよ、誰かね、ここに新しい人がいたら、そうだね、察してください、皆さん。そうだね、2代目彼氏首になるかもしれないです、そのうち。はい、ということでね、今回ドラゴンの紋章で違う、ほら、韓流少女、これですね。韓流少女の空が来てしまった。韓流って俺なんかそっちか、半分流ってことか。そうそう、韓流って俺韓国の韓流。ああ、韓流ブームの韓流だと。韓国から来てどうするんだよ。そんな国の指定みたいなあんないでしょ。あ、でも中国シャワフとか中国。ああ、まあまあ、韓流のみたいなないでしょ、その売りにするキャラ。お前 K-POP のキャラ。お前それ人種差別だと思う。 K-POP じゃ来ないでしょ。お前叩かれるぞそれ。俺終わるよ、これ。俺終わる。はい、ありがとうございます。バイバーイ。バイバーイ。K-POP のキャラでも来ないよ。お前それ人種差別だと、お前叩かれんとそれ。バイバーイ。来週からお前いないな。ちょっとやっぱ違うの書きそうで。